の者の剣となれ。ホーリーロッドは渡さんぞ。修行が足らんようじゃない。やりおるわい。我が命に従いその姿を現せ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。手分けをして知らん。俺は左奥の部屋、お前は左側を、お前は右側。はっ、わかりました。何としても失敗は許。左の部屋を、右の部屋を調べ。我が敵を撃て。
老が俺はもともと傭兵だ。金のために戦うのか。さあな。灼熱の炎で全てを飲み込め。手応えありですな。灼熱の炎で全てを飲み込め。強くなれたのかしら。
の炎で全てを飲み込め。もらった闘気の渦よ、巻き起これ。また剣の腕が上がったわ。